今週も始めに戻りましたので、最新回始めたいと思います。よろしくお願いいたします。毎度説明しており、21時過ぎ頃からですね、2大会予定しております。それまでは野次大の放送をお楽しみください。今週もよろしくお願いいたします。ごきげんよう。
Yeah!
Oh, you!
Thank you.
Fire! Hold on, fire! Hold on, fire!
Hold on.
Fire! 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 F
Thank you.
割と攻め気が強いので展開が早い。足に詰めてクルージングモードから脱出。さあ大剣一発入れて昇竜。おっと真空出たが4ヒットなんで転ばず投げ。さあ体力ほぼ5分、一発圏内。さあと昇竜の空振りのお釣りが入ったんですが、1ランド目取ったのは瀬尾さん、はい、失礼、ケンさんの竜ですね。つまき昇竜拳投げて、さあ足払いハードが化けているのか、またゲージを稼いでいるのか。さあ高めから暗い投げ、真空今度はガード、台足ダブル、着地がちょっと早かった。さあ3ラウンド目、ダブ入れて画面足、おっと暗い投げ、正面通ったがチューブ当たらず、真空はガード。さあサマーめくり、最後のチューパンが暴れに当たって勝ったのは瀬尾さんのガイル。続いて瀬尾さんに入るのがエクスパーのおなじみオレンジ色の竜ですね。さあ先ほどとはちょっとタイプが違ってくるが、さあもっと早くもピヨっている。三段は失敗したが体力半分奪って、さあ投げていく、金メートルにない、真空は削りで使う。さあ打ち合い、どこでガイル側が仕掛けるか。30秒残りで竜の体力まだ半分ある。さあ正面はガード下が、さあまず切ってラストチャンスか。さあちょっと時間が足りなくて焦ったか、シャガ大艦対空で1ラウンド目取ったのエクスパー。さあおっと勝利で切り返している。さあ遠距離間合いから、巻きを空中落としてサマーまで打ってしまう。さあ真空エクスパーさんは真空がかなり惜しげもなく使っていくタイプ、削れれば十分といったところ。波動対空、さあ最後はソニックを踏んでしまう。瀬尾さんが1ラウンド取り返す。昇竜拳、さあ竜巻多めの竜に対して、おっと台足、真空はガード、ね、自分のターンが戻ってくればそれでいいといった感じだ。さあ昇竜こすっている。裏落ちから投げて受け身がない。最後は波動重なって勝ったのはエクスパー。
さあ続いて 2P 側は千本さんのベガですね。ダブルに転ばずのところを踏み込んで投げてピヨらせて1ラウンド目取ったのは専門さん、はい、竜巻はベガにとってかなり嫌な技のはず。しゃがんだ状態で綺麗にお釣りが入らないキャラクターはやはり竜巻を放されると。ただシンク入って弱竜で裏に回って投げ、あれがめんどくさい。3ラウンド端から端へ逃げていく。さあ空中紙を投げ、さあめくりは入らず。今の踏み込んで垂直避けとかなかなか、おっと落ちゃったが、真空が削り勝ったのエクスパー。さあ連勝中のエクスパーに入ったのは友田バイソン。さあ先ほどの試合でベガバイソンでベガを使っていたんですが、なんかバイソンの動きを見てバイソンの勉強もしている。さあヘッドで割る、では半角の台足が入って、さあグランドアンテリから削って掴む。最後はグランド移動からのヘッド、2ヒットでも十分。削りで使ったクレイジー、最後は長い立ち台パンチ。さあ続いて 1P 側はクレイジンさんのダルシムですね。ダルシムバイソンはダルシム結構いい勝負なんですが、ダルシム側がかなり複雑なことをしないといけない気がする。バイソン側は割と伸び伸びですね。またファイヤー打って前に飛んでも必ず取れるので、バイソンはゲージ貯めてから試合スタートしたところもあるんですが、さあアラビ大パンチが当たる。1ラウンドを取ったのはクレジンさん。さあクレジンさんが強くなっているとの情報を得ましたが、さあ捨てが追いかけて大パンチ。さあ手足の置き方がいいぞ。おっと一瞬バカになったが、さあヘッド掴んで重ね、おっとノスペノスペドリル、あードリルがちょっと高かった。今のはですね、ヘッドじゃなくてドリルキックだったらもしかしたらというところもありましたが、さあ落としていく、ファイヤー打って、取りともらって掴み、さあヘッドで割る。さあここはヘッドで拾って、おっとさあワンチャンあるのか。さあ最後はリバーサーヘッド、勝ったのは友田さん。
What's up? This is Expert. We got Sellotape, and Tomoza playing boxer. Don't ask me about this match. Won't play its dictator against my review. Round one, fight! So you should be in Zangy's favor. And just knowing their character, who knows the character well enough, I think Sellotape has this. It's sad, Janelle. It's bait. Sellotape a little bit earlier. Every time I tried going for those tick throws, you get a crouching throw with Zangief. They're onto my tricks now. Chun-Li. I don't think she was in Cut Kid at all, but I have seen her before. So what she do? Gets very, very low when she throws her projectile. That is easy for Zangief to punish. There it is. It's his chance. Nice. Oh, it goes for the hand. A little bit risky there, but it works. Today's matches started. He tweeted out something about getting some games in with Dictator. We were talking about the distances to avoid standing forward kicks, standing mid kick, and standing hard kick. There's subtle distancing game. Covered up angle here on the mic.
by the way, the rules for this, I didn't always understand. I thought it was the total amount of wins led to whether or not you got into the finals or not, or the top two. So I guess what the rule is, or at least what it was last week, was having... I heard the buttons. I think Subtlety was going for his... oh my goodness, he lost. He was going for a lariat. Anyway, so the rule is it's not your total number of wins in both rounds. It's your best round. And that character that you won that best round with is what you have to use for the finals. So if there's a tie for first or second place in that regard, then they have to play it off. Jamaica. Round one, fight. All right, we have Haku. Yes, these guys were playing before I showed up today. About. Oh, nice overhead. What's going on? Goodness. Oh my goodness. Kicks a soccer ball right into his own goal. Instant overhead. So called instant overhead. Good game, good game. Oh, Kawasim's up. Not so many people we got here today. So after Kawasim, I think it loops back. I think that's the first. Yeah, that's everybody. So today we only have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 people. Finish that super right at the end, but I think DJ is just gonna get in here. DJ saw an opening or two. Good position for Ryu now, because he's going into the second round after having won the first. There's a lot of pressure on DJ to jump in a little willy-nilly. There we go. So he's not quite making it. DJ's got to be real patient sometimes. It was one of those instances. You can't just throw stuff out. Oh, man. This is not HD Remix. I repeat, this is not HD Remix. Uchi-san just showed up. Wow, Hatenko's got a real chance at closing this out here.
What happened? Not a good day. Not a good day for Kawasim. Okay, next up. Oh, I guess they're squeezing in Gucci at the tail end there. Sign. England. Round one, fight. Still getting changed. Just got here. A lot of people still coming off of work right now. Japan, it's about 9:40 p.m. on Friday night. It's raining today. I wonder if that's why not a lot of people showing up. It's about average, but usually it's a good 4 or 5 more people. Pushing in the corner. Gucci's so good with the ticks there at the corner. If done correctly, Hop's got a way to totally kill you. You win. Round three, fight. In general, Gucci's very good with the normals and subtle spacing. Mid screen. He's real good with Blanca too, as you saw in a recent versus video, I think it was. Oh, fair trade. Alright, and that's it. I think that's the first round. Now we start once again. Kensa is up. I don't know his name, actually. Kensa. Just had to ask him. Oh, so okay, here's Seto-san. Back up. ちょっと自分が作業だったんでクースパーさんにマイク持ってもらってましたが今、ワンピー側がグッチさんのフォークツーピー側がケンさんのガイル先ほどのラウンドはちょっとアントビの打点が高かったのが投げ返されましたがさあ中が位置で落としてさあ裏剣置いてある最後はソニック避けきれず勝ったのはケンさんさあ2周目に入ってますが 1P 側が瀬尾さんのベガ中野勢はベガ好きああ表か裏か分からないスカルダイバーで落とした後にさあかなりふわふわしてますねダブルに入る正面アントビからさあもうこうなるとソニックも打ちにくい立ち台系で相打ち取られてまずは瀬尾さんが1ラウンドさあ転んで
めくりが食らっている。さあ投げ返している。さあケンさんが落ち着く間を与えずに押し切った形。さあ3ラウンド目。さあお互い遠距離の攻防はなかなかダメージにつながらない。さあデビリが、さあ投げ返しているのはケンさんのしゃが台対空から最後でこかして正面から削って4ドット削り、最後はサマーパナしたところにダブル2が入って勝ったのは瀬尾さん。1P 側瀬尾さん対して 2P 側が専門さんのホークですね。中野勢対決、近づくまでが大変なホークと近づくのが大変なホークと捕まりたくないベガの羽根、分かりやすい図式ですね。さあしゃがんだベガに空中から当たる攻撃は少ないので、しゃがみ中足が割と対空として機能する。しかもその後に立ち台系がコンボで入る。ただ落とし損ねるとそこから死ぬのでなかなかベガ側も命がけ。さあ落ちない、削って逃げる。デビリバでゲージを溜めながら逃げる。中盤落として、スライディングを釣り、さあ捕まえたか、捕まらない。最後は中足立ち台系。連勝中のセオベガに入るのがエクスパリュー。さあベガ戦の攻略の目処は立ったのか。正面からおっと投げている、受け身がなくて、さあ勝利切り返して、鎖骨はガード、巻き落としてますね。お互いめくりが怖いので、おっと真空はガードを竜巻引っ掛けて正面から竜巻、中足波動で、さあベガがワンチャンあるか。最後は宙に浮いていた、中パンチの音がする垂直大パンチ。さあおっと今勝利との相打ちですか。かなり今難しい、ヘッドプレスで裏に落ちて振り向きダブル2だったんですが、昇竜のマイヤー無力。さあ何かを恐れるかのように動きを止めないエクスパー。さあ削り殺したい、最後は垂直パンチ置いてある。勝ったのエクスパー。
さん 1P 側がクレジンさんのダルシム、 2P 側がエクスパーの竜ですね。さあ画面がかなりオレンジ色、スパーさんは昔ダルシムを使ってたんですが、その経験が生きるのか。昇竜3回こすって、最後はスラがめり込み気味のところに中パンと次の技が打ち、スラでググってのスペ、さあピョっている安井が、これは誰しも仕方がない。おっとめくりから3段鎖骨、まだピヨらない、もう1回鎖骨、さあどうする、お釣りが入るがまだ竜も生きている。さあ最後はくぐりのスペ、今のはお互いかなり勝ち急いだ感じ。さあダルシム側が様子見行動ですね。昇竜で無理やり、さあ掴んでいる、さあダルシムがファイヤーで仕掛けないですね。あんまり竜巻裏落ちからが浮き身取っている。さあドリルで波動を踏んでしまって、鎖骨から真空から鎖骨、勝ったのはエクスパー。さあ続いて、さあ色は違うが、アンピー側は緑色のが友ザベガー。竜巻、ちょっと竜巻打ちすぎじゃないのかというぐらいゲージも溜まるし悪くはないんですが、鎖骨から波動、さあぴょんぴょんしている。昇竜はガード、さあ足元にダブルリーが当たって真空で難を逃れる。さあダブルリーから逃げ中盤、ついジャン着地から足払い振りたいところで立ち台形。1ラウンド目は友ザベが、さあ最後踏んで投げて、さあ2つ刻んで投げてピヨル、3段入れて勝ったのは友澤ベガ。さあ 2P 側が、ね、ベガ使いがみんな嫌いなチュンリーですね。京子さんのチュンリーはただぴょんぴょんしないので割と落ち着いた立ち回りで勝負ができる感じ。あれですね、あのジャンプ中継がやばい。さあ投げて、さあ相打ちだがかなり歩いた。ゼロドットでヘッドプレス、1ラウンド目は友ザベが、さあ2ラウンド目投げて受け身取っている、飛行剣で切り返す、置き攻めは上から、さあ飛行踏んで削っていく。さあ4段正面から切りに入ってダブル2ナイトメアで終わり。さあ続いて自分の試合なのでちょっと誰かにマイク持ってもらいます。
さあエブリバディこんばんは、カワシムです。さあ緑色のベガと緑色のザンギ、さあ緑色のベガはトモザベガ、さあ緑色のザンギは、毎度おなじみスローテープザンギ。さあザンギベガ、さあベガがかなり難しいです。さあザンギはワンチャンで殺せる。さあこういう状況の時にベガ側は空中くらいもしくはナイトメアでないと抜けれない。さあダブルにカス当たりからめくり大キックフルコンボからタッチューキックさあめくりが見えない。今ダブラリ出してたみたいですけどね、出なかった、あの深さだったら多分ダブラリ出てれば相打ちで、まあ、落としてたから。さあカニからダブルリールピオル、さあトモザベガー完璧でしたね。あのホバーは、ベガが命ね、命がけのホバーですけど、まあ、あのホバーができないと逆にねザンギ戦は難しくなってしまう。さあ次はハクさん、ハクさんのキャミーですね。さあトモザベガ対ハクキャミー、キャミーベガー、これはいい勝負の予感。ちょっとベガ有利なのかな。しかしキャミーにはフーリガンからワンチャンで殺せるチャンスがあるのか。さあでもねベガにフーリガンってねなかなか決めるの難しいです。さあ表スーパーマンジャンプコパンからのコンボ。さあ1本目はトモザベガ、さあスパイダーラロー、さあめくりガード、さあフーリガンうまいですね。あれね練習してもなかなか出ないですよあれ。さあコアコア投げ、さあ友沢連携から、さあコパンでダブル2を潰したな。さあ画面端はなんとかしのいで、あースパイダーラロガード、さあめくりホーバーはスカッタか。さあキャノンスパイクヘッド、あ壊しかな。さあ友沢がどうする。さあ見ていた、さあなぜかホバーだったが、まあ確定で当たったんだよ。川島さんマイクありがとうございました。川島試合です。さあ友沢ベガに連勝中ですね、4連勝中。入るのがカワシムがダルシムを使うのはかなり久しぶり。式では割といろんなキャラを使ってますがメインのダルシムを使うこと。さあ投げからの置き中足立ち台系でピヨって5段入れて終わり。このゲーム結構投げの受け身取った後はやばいんですよね。2段ぐらいリピュール。開幕スライディングが強気行動。さあダブルに入れて下段、さあ逃げた最高。さあおっとかなり変な動き、ジャンプ中継バックジャンプ中継。さあゲージを貯めながらクルージング。さあさすがに投げは通さず、だが中盤が冴えている。テレポで出たとこにスライディングが置いてある。これはかなりきつい動き。勝ったのはトモザベガ。ベガ対破天荒竜。トモザベガは早くも祝杯のことを考えていた模様。さあ裏から最高投げて受け身取っている。昇竜遅れ気味のヘッドで潰して、さあナイトメアかなり近かったが反応している。開幕最高で削って正面落ち。ダ
ブル2で少々刻んで様子見から、さあ壁からのラッシュから逃げられない。波動拳、さあワンチャンあるか。さあヘッドで踏んで一発圏内なのは、さあ正面空振ったが真空使わせたのリオスト、ダブルに当たって正面からナイトメア削り、勝ったのは友澤が。ラストプレイヤーですね、グッチさんのバイゾン。ヘッドで最後切って、もっとつかみは投げ返し、めくりホバーガードしているが先に動けるな。ベガの方フォアが入って、おっと立ち OK、 3発から投げに行ったところを投げ返していた。さあシャガー大パンで落として、最後はデビーダが落とせない。1ラウンド目取ったのはトモザベガ。おっとジャンプがちょっと早かったが、さあ投げてデビリバどっち側とかわからない。スライディングはガード、さあバイソンタンか。さあタンパガードしたが、勝ったのはトモザベガ。さあ友澤ベガ7勝で1位、破天荒龍3勝で2位なので、決勝戦は友澤ベガ 1P 側対 2P 側破天荒龍ですね。3先です。さあお願いします。さあ先ほど勝っていたのは友澤ベガですが、さあかなり削って投げて、さあ昇龍めくり、おっとめくりにいかない。さあ削って投げる。1ラウンド目取ったのは友澤ベガ。さあ破天荒さんはベガを転ばした時にちょっとあれですね、めくりを練習していないのか。醤油、さあ3ヒットでピヨっている。1試合目勝ったのは友澤ベガ。さあ今の試合を踏まえて天候さんがどう変えていくのか。さあ受け身は取っている、投げから投げる。さあ昇龍まだ折れてはいないと。さあ強気の投げも見せて、ナイスガードから、さあダブルにもらっている。竜巻で、おっと立ちだけ。さあお互い強気に技を出し続けている。さあ3段入って稼働重ねさせるものかと1ラウンド取り返す。ナイトメアがあったので反応間に合えばというところですが、
思い切りのいい攻撃で破天荒さんが1ラウンド取っていく。鎖骨から台足から台足、さあ目がピヨっていない、運がいい。バックジャンプ台形はかなりいい反応、少々投げ進球は読んでいた。さあ繋がっていないが垂直から立ち台形でピヨらせて、大技ベガが1ラウンド取り返す。開幕立ち消形、さあ矢打ち取ってもあれですね、竜巻暴れを逃がさない、裏からちゃんと台形入れてますね。おっとめくりから三段よって、さあ1試合取り返す。これでお互い1試合ずつですね、3先なのでまだまだ勝負は続きます。さあ友澤ベガの色が変わったぞ。先ほどと動きが変わるのか。さあおっと鎖骨は許さない、カニからスライディング台足投げて対空波動、正面アウト、竜巻から裏に落ちて、おっとでビリバのガード方向が分かりにくかった。再び1ラウンド目取ったのは友澤ベガ。さあ画面ショット入れ替えた形がベガも広い方に逃げる。ナイトメアさあ手を出したくなるところできっちりナイトメアが置いてある。これで友澤ベガがリーチ。さあ4試合目ですね、開幕上り中盤、何かが見えている。裏に回ったがきっちりガード、波動を入れて、おっと勝利が出ない。ベガ側もかなり思い切りのいいことをしてるんですが、さあ波動、波動3回ヒット、これはちょっとベガも様子を見ざるを得ない。立ち台形がすごいところから入る。さあ昇龍真空削って残り3、4ロット、さあ波動がまともに当たって、この試合1ラウンド目先に取ったのは破天荒さん。昇龍竜巻入れて正面から鎖骨、さあいい中盤を置いてあった、投げて受け身、さあ体力ほぼほぼ、今度は昇龍ガード、おっと重ね中足中足、友澤ベガがこれでリーチですね。このラウンド取れば友澤ベガの勝ち。上り中盤鎖骨波動踏んで、さあ置き攻めは竜巻から投げガードして昇龍拳入れていく、めくりはガードしている。さあバックジャンプから波動入れて、最後波動踏んで真空ナイトメア出ているが、さあ折れていない。さあ最後コンボミスにしゃがみ中盤が入って、これで 2-2 ですね。さあ最終試合、さあもつれて 2-2 から最後の試合ですね。さあ先手を取ったのは破天荒龍、体力半分以上ゲットしているが、さあ転んで置き攻めは正面からガード、股間からスライディング、おっとダブルにガードしている、最後踏んでいる。さあヘッドプレスはこれは出てもダメ。さあ再び友澤ベガがリーチ。
マヒが逃げられない。昇竜拳、さあまだまだ出していくよと。さあヘッドで踏んで、さあ山下ワンチャンあるか、投げて受け身取っている。2ヒットとか十分、超痛い。さあファイヤー踏んで、さあゲージを持って、おっと8大系の空振りに真空入っていた。さあこれでお互いリーチ完全に、このラウンド取った方の勝ち。友田さんはいろんなキャラで何とか優勝してるんですが、破天荒さんはもしかするとこれ勝てば初優勝あるんじゃないでしょうか。さあリードしているのは友澤が昇竜拳、暗い投げ、さあ下段ガード、最後はテックスっぽい波動拳にナイトメア、優勝は友澤でした。おめでとうございます。友田さんちょっとこちらにいらしていただけると、おめでとうございます。ありがとうございます。何度目かのかなりもう2桁ぐらい優勝してますかね。いろんなキャラもあって、バイソン、ブランカ、ベガ、そうですね、その3キャラで多分10回ぐらい優勝してるかもしれないです。分かんない、なんか今日ちょっと最後ラストの方かなり破天荒さんの粘りが、そうですね、まあなんだかんだね、竜はベガ、ベガじゃねえわ、そうベガに対しては竜有利なんで、ああ、うん、まあいやらしい竜巻やられました、ありがとうございました。あ、優勝おめでとうございました。じゃあ祝杯ということで、はい、祝杯、あ、はい、はい、分かりました、はい、あ、はい、ありがとうございます、はい、お疲れ様でした。というわけで第79回四季の細道優勝は友田さんのベガでした、おめでとうございます。じゃあこの後、そうですね、あと1時間半ぐらい野試合が続きますので、じゃあ皆さん野試合の方を楽しんでいってください。お疲れ様でした。
Round one, fight!
イ。Oh!
Round 3, fight!
はい。Huh!
イ。Round one, fight!
Round 2, fight!